rolling home. This old man, he played three. He played knick-knack on my knee with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling home. This old man, he played four. He played knick-knack on my door with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling home. This old man, he played five. He played knick-knack on my hive with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling home. This old man, he played six. He played knick-knack on my sticks with a knick. Hickory dickory dock, the mouse ran up the clock. The clock struck one, the mouse ran down. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, the bird looked at the clock. The clock struck two, away she flew. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. こんにちは、釣り部会です。今日は2019年3月16日土曜日です。また然別湖に来ました。今日はおうちでコーヒーチャンネルさんにミヤベイワナを釣ってもらおうと言ったことで頑張りたいと思います。おうちでコーヒーチャンネルさんはここでミヤベイワナを釣るのは初めてです。なんとかですね、思い出に残るミヤベイワナを今日は釣っていただきます。私もちょっとだけ頑張りたいと思いますので、よろしければ最後までご覧ください。それでは張り切って行ってみようかな。来たね。何？おお。大きい子だね。よかったね。いい。綺麗だね。綺麗ですね。綺麗綺麗。おお、最高最高。やったね。やりました。やったやった。やったやった。この人形いいね。マスコット。マスコット人形いいんじゃないの？セーフしゃべらせよう。ああ。ちょっと待ってよ。キープでしょ？はい。こんなんでどうでしょう？おお。逃げたら怒るでしょ？逃げたら怒るよね。はい。注意します。はい。いや、一回スペース変えようと思って。なんかかかってるかな。おお、やった。てる水流やれた。やったね。
釣りづらいよね、これね。食べれるのかな。食べれるのかな。食べれるんだよ、これ。食べれる、食べれる。食べたらいいわ。ね。しょぼい。ね。これ外来種だから。そう、内田でしょ。色が違うでしょ。
すごいちっちゃい針なんだ。やばいやばい。お、さくら。さくら。さくらです。触ってる俺。来た。お、来た。来てますよ。外れた？あら。氷に当たったかな。最後。
釣りは終了しました。今日の釣りの印象はですね、始めた最初はパタパタっと釣れたんですけれども、その後非常に急に、当たりが渋くなりまして、本当に穂先が本当に触れる程度のですね、当たりをうまく取っていかなければ釣れないという、状況でした。非常にシビアな釣りって言いますか、どんどん釣りをやってる場所が同じ場所なもんですからね、魚もいつきの魚が中心になりますから、どうしても警戒心が強くて、渋い当たりになってくるのかなといった形ですね。ですから硬い竿を使ったら、多分穂先の硬い竿でしたら当たりが出ないような感じですね。ですから繊細な竿であればですね、なんとか少しは釣れるんですけども、硬い竿を使ってる人は多分あまり釣れなかったんではないかな、そんな感じがしますね。今月の21日までがですね、ここの釣りになります。最終日また頑張って釣ってみたいと思いますので、よろしければまたご覧いただければと思います。じゃあ今日はさよなら、また会いましょう。